競争予選の最終第5組になります。第1レーンを開けて7名での出発です。きれいにスタートしました。男子 400m 競走予選の最終第5組、先ほどの通り各組の上位1着は自動的に決勝に進出となります。ただいまのレース1着第5レーン相山慶太郎君アクセル TC 千葉、時間47秒78でした。以上で男子 400m 競走予選全5組競技終了です。